テチの方を切ります。4分の1ぐらいでいいか。なんか下がスポンジみたいなついてる。かわいい。美味しそう。ね。ポンちゃんロープそっち行った。くるっと回って。いいじゃんじゃあ。うん。あげた方がいいかな。いいかな。持てる。あ、そう。持ってこれる。あんまり好きじゃないな、テト。ボンちゃんすごいことになる。
した？出た？あんまり好きじゃない。いい匂いするのね。見た？大好き。ね。テトはお肉ケーキとかお魚みたいのがいいのかもね。今度そういうの作ろうか。あのケーキはお母さんが食べちゃいます。食べた？食べた。ペースト状にしたら食べれたんだね。ね。ポンちゃんもあらまあいいみたいな。いいんじゃん、もういいの。まだちょっと残ってる。欲しいのかな。ごめんね。まあいい。